J リーグ開幕30周年記念スペシャルマッチとして、FC 東京と川崎フロンターレによる多摩川クラシコが行われ、東京が 2-1 で勝利した。今季加入の DF 徳本雄平27が1得点1アシストで勝利に貢献。角度のないところを打ち抜いた J1 初ゴールには、思い切って振り抜こうという一瞬の判断だった、と笑みを浮かべた、東京のホーム戦最多となる 56,705 人の観衆が集結。試合前には1000発の花火に加え、200機のドローンを使用し、スタジアム上空に青と赤のライトで、FC 東京の文字を作るなど華々しい演出で盛り上がった。30年前にリーグ開幕戦が行われた聖地の国立にサポーターの声援や歌声が響き渡った。ベテラン DF 長友佑都は普段見ない人も来てくれたと思う。30周年の節目でここに立てていることは嬉しいと感慨深げ。リーグ戦ではライバルから15年8月以来10試合ぶりの白星。東京が記念マッチを飾った。